突然ですが皆さんに質問です。新幹線ってどんな時に乗りますか？皆さんはね、他の人に会いに行く時とかに乗るんじゃないでしょうかね。まあ最近も発着メロディーが会いに行こうとかになったりしてね、そういう人もね多いのではないでしょうか。ただ新幹線の駅ってね、ちょっと中心街から離れてますよね。まあ今日はね、中心街から離れてちょっとね特殊な構造のね新幹線の駅を今日は見に行きたいと思います。今東京駅を出発したところ、ということでもう早速その駅に到着。そのね目的の駅というのは新神戸駅です。ここの駅のどこが特殊かと言いますとね、後ろもう山見えてますよね。もうね、このホームの両端にね、もうすぐトンネルがあるんですよ。えぐすぎますよね。ということでね、まずは新神戸駅にね入線してるシーンがある、到着したシーンがあるので、まずはそちらをご覧ください。ということでどうぞ。まだトンネルですね。ということで右側ね、光が差し込んできましたね。そろそろ駅のようです。もう出るとねすぐに駅があるんですよ。もうさっきのねトンネルからもう数秒じゃないですか。もう到着しました新神戸駅。周りね山に囲まれているのでね、直線的に通すとなるとこういうルートにねなってしまうわけですよ。新神戸駅のはねジャズのような音楽が流れてますね。本数も東海道ほどではないんですけどね、結構いっぱい走ってます。新神戸駅ならね、ほとんどってか全ての電車が到着するので、まあ結構多い本数となってますね。新神戸駅ね、神戸といったらね大都市のね水上都市のイメージがあると思うんですけど、もうすぐに山も接近していてね、新神戸駅の両端にはもうトンネルがあるという状況になっているわけですね。でもこの新神戸駅、ね、市街地から遠いんでしょって思った方もいるかもしれないんですけど、中心街の三宮から地下鉄で1駅、しかもね 2,3 分で着いちゃうんですよね。なのにもうこんな山に囲まれてるっていうね、東神戸の立地ですよね。坂の町としても有名な気がします。結構早い速度で出発していきました。新神戸に関しても海側にはねすごい高層ビルがいっぱい建っています。なぜここに通そうかと思ったですよね。一番の重要点はさっきの高層ビルも建設予定時にはなかったわけですからね。なぜね建設されたと思います？でもさっきね答え的なこと言ったんですよね。まあね早く行くためなんですよね。東京から博多、大阪博多をね早く移動する、まあ西の方へ早く移動したり、この間をね早く移動するためにね、迂回せずにずっとまっすぐにトンネルで突き切った方がね早く行けるということでね、予算はねちょっと高くなるんですけどね、こういうルートを選択したというわけです。この駅はね東海道新幹線も乗り入れるのでね、いろいろなね車両を見ることができます。しかも新神戸駅全部止まるのでね、まあ通過は見れないんですけどね、いろんな車両がね出発したり到着したりっていうのを見ることができます。ということでね、桜号が発車していきました。今日はね鹿児島中央駅、結構ねかっこいいんですよね。このトンネルに入っていく時のテールライトとかがね結構ね消えていく姿とかがねよく見れますよ。まあ実際にね見せたいと思います。こんな感じで消えていくんですよね奥にね。ということでね、さらっとね紹介したんですけど、いかがだったでしょうか。ということでね、また次回の動画でお会いしましょう。ということでご視聴ありがとうございました。最後入線シーンをねお届けしたらね終わりたいと思います。まあもう喋りませんので、まあこの新神戸をね体感してみてください。